みゃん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 かわいいね。ブラシが欲しいな。ブラシで消えといてあげたい。ね。にゃん。でもなんか体調悪そうだね。寒かったか昨日。とかあったかかったよね。みゃん。黒ビ。もう一匹泣いてる。これ。どうだろう。痛い。なんで噛んだ今。みゃん。なんで噛んだの今。もう痛いよみんな噛まないで。そういうもんなのかな猫って。